はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では、フレアネットワークスの最新情報について共有の方をしていきたいと思います。海外の方から情報の方を精査してまとめておりますので、ぜひですね、最後までご視聴いただければと思います。また質問に関しても受け付けておりますので、動画のコメント欄、概要欄の方に僕の公式 LINE のリンクを貼って、おりますので、そちらからですね、お友達追加していただいて、コメントの方をしていただけましたら、すぐに僕の方でご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、ではですね、早速解説の方を始めていきたいと思います。まずですね、投票開始日はいつですかということで、今後ですね、フレアのガバナンス提案の投票がまた行われるんですけども、その日程ですね、いつですかって質問に関してなんですけども、日程は提案自体に記載されますと、今週中にコミュニティの検討のために公開される予定ですというのことなんですけども、すでにもう公開されておりますので、次でね、解説をしていきたいと思います。はい、で、こちらが、そちらのガバナンス提案ですね。3つのガバナンス提案の、審査準備が完了しましたということで、共有の方ですね、フレアの公式 X の方からですね、配信の方ありました。で、STP06 と FIP06、FTSO 拡張を開始し、1000のデータ供給を可能にする。そして、フレアシステムプロトコルを導入すると。このね、S っていうのがソングバードの提案で、F っていうのがね、フレアネットワークの提案になります。で、続いても、SIP02 ということで、SIP ですね。これもソングバードの提案になるんですけども、F アセット用のソングバード上のステートコネクタを準備するということで、こちら一応リンクの方ですね、載せております。で、今回の動画の概要欄の方に、今回の動画の元記事のリンク貼っておきますので、そちらクリックしていただいて、こちらクリックしていただきますと、全文の方を見ることができますので、興味ある方は見てみてください。ただちょっと技術的な内容もあって、ちょっと難しいと思いますので、後ほどね、まとめましたので、そちら解説をしていきたいと思います。はい、で、続いてですね、こちらがすべてを出荷するということで、ヒューゴ CEO ですね、フレアネットワークスの CEO の方ですね、が、X の方でコメントの方されてました。でですね、なぜ、こちらのコメントの方ですね、僕の方で、ピックアップさせていただいたのかと言いますと、このですね、前回、僕のね、YouTube の方でも紹介させていただいたんですけども、このね、トニー・エドワードさんっていう Thinking Crypto YouTube チャンネルをね、運営されているところで、CEO がね、対談動画の方でコメントをされてたところがあるんですよ。で、それがね、こちらの文章になるんですけども、2024年には出荷するつもりだ。F アセット、レイヤーケーキ、高速データオラクル、高速価格オラクル、FTSO、プレアデータコネクタ、他チェーンの我々のデータのリレーを含む我々のすべてのプロトコルを今年中に出荷するのが我々の目標だということで、このチャンネルの方でね、トニー・エドワードさんの方に語ってるんですよね。なので、また僕の方で、ピックアップさせていただいたんですけども、結構ね、ヒューゴ CEO のね、この勢いがね、見て取れるのかなと思っております。はい、続いて、もし提案が承認されれば、ハードフォークが行われることになると。で、ハードフォークとは、BTC がハードフォークして、BTC と BTC キャッシュを手に入れたようなものでしょうかという質問に関してですね。で、今回のガバナンス提案が通れば、3つのうち2つはね、ネットワークのハードフォークが必要なようなんですよね。で、そのハードフォークに関しては、正確には違うと。新しいトークンが作られるわけではありませんよと。コードベースが更新されるだけですよということで、一応説明の方をね、してくださってるんですけども、ちょっと技術的なところね、ちょっとわからないんですけども、もしね、ユーザーがね、我々ユーザーが何か対応必要でしたら、またそちらの情報がありましたら共有の方をしていきたいと思います。はい、続いてこちらね、先ほどのガバナンス提案でね、ざっくりまとめられたものになりますけども、まずね、フレアの公式 X の方から、通知期間中に FLR と SGB をラップ、またステーキングすることを忘れないことと、提案が受け入れられた場合のスケジュールは以下の通りということで、一応トークンね、ラップ、FLR のラップ、もしくは FLR のステーキング、もしくは SGB のラップをすると投票の権利が与えられますので、そちらが必要だっていうことと、あとスケジュールの共有ですね。で、こちらがざっくりまとめたね、図になりますけども、一応この予定でね、進んでいくということで、で、技術、この提案書のね、ところも全文を読むということで、一応リンクの方をね、記載の方させていただいております。で、僕の方で、日本語翻訳で、一応ね、まとめました。先ほどのね、図の方ですが、
ソングバードフレアの提案ですね。で、提案とお知らせ期間と投票予定期間、あとは承認された場合のハードフォーク日。この STP06 と FIP06 はハードフォークが必要で、承認された場合は3月15と3月26にそれぞれハードフォークされると。で、ソングバードの SIP02 っていうのは、該当はハードフォークはされないけども、更新はあるようですね。で、内容の方が一応ね、こちらが大きなものとして、STP06 と FIP06 は、最大1000のデータ供給を備えた FTS の拡張、フレアシステムプロトコルを、追加して、ネットワーク層のデータプロトコルをさらに強化、ステートコネクタの署名者を更新するっていうのが、まず、この STP と FIP ですね。で、STP と FIP ですね。で、SIP の方は F アセットの立ち上げに備えてステートコネクタのセキュリティと安定性を強化するということで、一応通知期間、お知らせ期間が、2月20から始まって、これぐらいのね、スケジュールで進んでいくと。で、実際の投票予定は来週の中頃からですかね。早くて2月27から始まって、3月5日とかに終わっていくと。で、ハードフォーク日があるということで、僕の方でね、主な予定として、まだね、この図でもちょっと難しいので、ピックアップ、わかる範囲でね、一応ね、まとめさせていただいたんですけども、今回の我慢提案のその FIP06 と STP06 の方はですね、このフレアシステムプロトコルっていうのが追加されるようです。技術的なものでね。で、それに関しては、ステーキング報酬とデリゲート報酬を別々に請求する必要がなくなるようですね。なので、今現在はステーキング報酬を請求、あとはデリゲート報酬を請求って形で別の流れになってるんですけども、このフレアシステムプロトコルが投入されると、同時にね、請求の方ができるようです。詳細の方はまだ見て取れないんですけども、そういったものがね、記載の方されています。あとは、FTSO データプロバイダーのアップグレード。これがね、行われるようなんですよ。拡張されるということでね。これによってちょっと報酬についてですね、言及されている部分がありますので、動画の後半またですね、解説をできればと思います。あと、SIP06 の方は、ソングバード上の F アセットの立ち上げに必要なステートコネクタの更新が可能になりますと。で、今、F アセットね、今テスト段階で、コストンネット、フレアのテストネットのソングバード、さらにテストネットのコストンネットの方で今、F アセットね、テストされている段階なんですけども、次は、フレアの前にソングバードの、でね、実際のトークンを使って、F アセットを進められるようにソングバードで動いていくんですけども、そのソングバード上で、F アセットを立ち上げるために、ステートコネクタっていうのを更新する必要があるようなんですよね。それが可能になると、この投票がね、提案が可決したら。っていうのが、我々に影響してくる部分かなと。あとは技術的なところもね、結構あるんですけども、ちょっと難しいので、興味ある方はそちらまとめてね、全部の方見てみてください。はい。で、続いてが、こちらが、報酬は 100% 現在のデータプロバイダーから移行し、次に 50%、そして、最後 100% アップグレードされたデータプロバイダーに移行するという概要があるのを見ましたと。で、FTSO のデリゲートやステーキングには影響しないはずですよねと。私の理解は正しいでしょうかという質問されてまして、で、これが先ほどね、話した報酬についての影響のところなんですけれども、一応ね、コミュニティリーダーの方はこのように答えられてます。移行のベータ段階において、バージョン1とバージョン2の両方を同時に運営しているプロバイダーにデリゲートしている限り、FTSO の報酬が中断されることはないと。ステーキング報酬には全く影響しないということでコメントをされてます。で、そちらがその文章のね、ところなんですけども、この FIP06 っていうところね、クリックして、読みますと、全部見られるんですけども、そちらのね、部分のところで、こちらがね、書かれているんですよ。まずその FTS を拡張してアップグレードすると。で、これらのフェーズでは、現在のデータプロバイダーとアップグレードされたデータプロバイダーが共存しますと。で、ネットワーク全体のインフレの 70% は依然として FTSO の報酬に当てられますが、次の方法でデータプロバイダー間で分配されますと。で、3つのフェーズに分かれてまして、この拡張はね、使用段階、ベータ段階、非推奨フェーズ、ということで3つ分かれているらしいんですよ。で、この表でまとめられているところを見ると、これが現在のデータプロバイダーですね。で、これがその FTS を拡張、アップグレードされたデータプロバイダーへの報酬ということで、最初は
トライアル段階、使用段階のところは、今まで通り、現在のデータプロバイダーの報酬で 100% と、で、アップグレードされたプロバイダーが0と。で、ベータ段階になると、現在のプロバイダーは50%、アップグレードは50%と。で、さらに、進むと、現在のデータプロバイダーは0になって、アップグレードされたデータプロバイダーが100になると。で、もしね、この今ね、あなたが預けてるデータプロバイダーがそのアップグレードするかしないかによって報酬が変わってしまうのではないかなって心配される方もいるかと思いますが、一応このリーダーのコメントを見てみると、一応バージョン1とバージョン2っていうのはおそらくこのアップグレードされる前とされた後のことを言ってるのかと思いますけども、同時に運営しているプロバイダーにデリゲートしている限りって、記載の方されてるんですよ。だからもしかしたらデータプロバイダーは現在のデータプロバイダーの形とアップグレードされたデータプロバイダーの形、両方ね、同時並行で進んでいく形になる可能性もあるのかなと。もしそうであれば、100たす0で100、50たす50で100、0たす100で100で、100、100、100って言って変わらないので、だからデータプロバイダーが、現在のデータプロバイダーをやめちゃってアップグレードだけになるのか、それとも現在のデータプロバイダーだけしかやらないのかっていうところがね、関係するのかもちょっとまだわからないので、これだけね、まだ全然、内容の方わかりませんので、ただ報酬に関わる可能性があるので、僕の方でまたね、追って見ていきたいかと思います。はい、で、続いて、こちらが最後ですね。で、STP06 はステーキングとデリゲートの請求を統合しているようだと。ステーキングは将来 SGB に導入されるかもしれないと思うのは私の深読みでしょうかということで、だから先ほど言った通り、今回のね、その STP06 とね、フレアの方は、そのステーキング報酬とデリゲート報酬を、同時にね、一緒に請求することができるようですと。であれば、ソングバードの方にも、そのステーキングね、っていうのはできるってことなんですかっていう質問なのかと思うんですけども、これに関しては、一応ディスコードのコミュニティの方で、FTS を au のね、創設者の方の、X のコメントの方が引用投稿されてまして、ティム・ローリーさんですね。FSP、フレアシステムプロトコル、新しく入るやつですね。それは報酬の分配を管理するので、デリゲートできる FTS をデータプロバイダーの数には影響しないと。で、しかし、ソングバードにステーキングが導入されることを意味するものではないと。ステーキングが存在するフレアにも同じコントラクトが導入されるというだけだと。ソングバードをステーキングに対応させるためには別のガバナンス提案がまたそれは別途必要になるだろうと。なので、つまりはソングバードにステーキングの仕組みが導入されるということではありませんよと。それはそれでまたガバナンス提案が必要になってくるんではないでしょうかということで、一応解説をされてました。はい。ここまでがね、直近情報になります。で、僕の方で今ですね、プレアネットワークス含め、リップル関連と、あと XRP レジャー関連全般ですね、毎日海外の方から情報の方を精査してまとめております。できるだけ動画もね、毎日配信できるように頑張っておりますので、よかったらまた別の動画も見ていただければと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、リップル仮想通貨投資で法人化に成功したやっさんライン公式アカウント開設、仮想通貨に関する悩みを専門家が回答しますということで、今僕の方ではですね、仮想通貨、暗号通貨の疑問をですね、気軽に、聞くことができるですね、LINE サービスの方を、提供の方をさせていただいております。何かね、気になることと、わからないこととですね、ご不明点とございましたら、こちらの方からですね、お友達追加していただいて、僕の方にですね、コメントをしていただければ、僕が直接ですね、コメントの方に、返信の方をさせていただいております。またですね、こちらの LINE では、1、本当は教えたくないハイブリッド資産運用法。2、投資経験ゼロでも毎月10万円目指せる投資手法。3、ブログ、YouTube では言えない仮想通貨の裏情報、などのですね、限定で配信させていただいております。特に、初心者だけど、投資で毎月安定して10万円目指したいって人には、かなりですね、有益な情報になると思いますので、この機会にね、よかったら、お友達追加していただければと思います。動画のコメント欄、概要欄の方に、僕の公式 LINE の登録リンクですね、貼っておきますので、そちらからですね、お友達追加していただいて、コメントしていただければですね、すぐに、ご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。